しましょう。体、体いきます。はーい、体シンクロ、体の気持ち。一人で生きてる人なんかいない。必ず誰かとつながっている。愛されていない人なんかいない。ただ知らないだけ。幸せの種はみんなの分あるんですよ。だから知ることからです。さあ、この体の気持ちでいつも言っているこの言葉を、ちょっと考えてみましょうか、ね。はい、一人で生きてる人なんかいないね。言われてみればそうだけど、一人ぼっちと思うことはあるじゃない、はい、で強く思う人いるじゃない、うん、でもそうじゃないんだよね。必ず誰かとつながっているってことが気づけば、思い出せば、どこか深いところから戻ってこれるかもしれない、ね。そして愛されていない人なんかいない。ただ知らないだけ、ね。愛されてない、なんだか分かってほしいって、なんか暴れる大人が時々いるけれど、ね、暴れる必要なんかないし、誰かと戦う必要もないし、ね、戦うなら自分と戦うというか、自分と向き合う、はい、ね、一番しなくちゃいけないことっていうのは、自分を知って、自分という、もらった人生を思いっきり生きる、で思いっきり生きるんなら楽しんでね、はい、行くためには、その前に知らなければ自分がどうであるかっていうことが分からないじゃない、で、その知る方法っていくつもいくつもあるのね、たった一つじゃない。人と出会うことも、大体その自分の前に現れた人っていうのは何らかのね、つながりがあって、出会うべくして出会ってるから、だってさっき通ってた人には出会わないわけだもんね、必ず縁があってね、その人の喋っている言葉だったり、何かその人が何か辛いことにあったりすることも自分に置き換えたら学ぶことがあるしっていうね。それやってるだけだって忙しいしさ、ね、やることいっぱいあるじゃない、ね、気づくきっかけもいっぱいあるのに、いかにみんなが見逃して見てなくて聞いてないかっていうことの方が多いから、もっと敏感になれば受け取るものもいっぱいある、はい、本当はみんなチャンスもきっかけもそれぞれいっぱいある、で、たまたまそういうことを勉強したり知った人は、あ、これだわこれだわこれだわって気づくから、ただそれだけ、もらってる数ってみんな一緒、それをちゃんと受け取れるかどうか、それは心が反応する時もあるし体が反応する時もあるので、それにも敏感になれば、あ、何かあるな、何だろうって分からなければ周りに聞いていけないし、もうちょっと大事に生きていこうかなって、あと、ね、保護犬の話を道なんとよくするんだけど、ワンちゃんたちって優しいよねって、ひどい目にあってもちゃんとね、また人間を信じてね、やり直すよねって。だけど本当は人間はもっと優しくなれる生き物だと思うのね、言葉も持ってるわけだし、だから何回でもやり直せばいいので、やり直したらいいと思います。はい。はい、さあ、心のままにあなたのままで輝くために誰もが生まれてきました。人と違うことは素晴らしい。そして全ての出会いはギフトです。苦手なこと、うまくいかないことにはヒントがたくさんあります。見逃さないでね。